なんで日本人ってバレるんだろう。髪型、ファッション、メイク。でもアジア系アメリカ人たくさんいるのに。まず髪型ね。現地の学生、平日基本髪巻きません。髪溶かしてない人もいるぐらいです。次ね、お洋服。綺麗すぎます。ターゲットとかホールフーズでペラペラの T シャツとパーカー買ってください。あとジーンズかレギンスは合わせてくださいね。T シャツにレギンスって、なんかジムに行く服装みたいじゃない？カバンもリュックの方がいいな。コールマン、ザ・ノースフェイスあたりが現地の学生がよく持ってます。カバンもダメなの？あとメイク。綺麗すぎ。でも、日焼け止めとリップクリームだけで OK です。でも現地の学生で化粧濃い子もいるよ。いるけど、日本人っぽさ消したいならメイクしないのが手っ取り早い。見た目変えても英語喋ったら留学生ってバレちゃうけど。現地の子たちもね、外国人に話しかけるより現地の子に話しかける方が気が楽なの。でもそれ今関係ある？だから入り口、服装ですね。が、留学生感ないだけでも新たな出会いにつながると思います。経験談。出会い？彼氏もできた？その出会いはなかったけど。なんかごめん。大丈夫。